40代50代が最速で痩せる奇跡の食べ物トップ5。マイナス10キロリバウンドなし、48歳の私が食べている健康的で綺麗に痩せるためにしっかり食べてほしい食べ物をお話します。なかなか痩せないという40代50代の大人女子の皆さん、ぜひご覧くださいね。私が取り組んでいる腸を整える活動、腸活は細胞レベルで根本的な痩せ体質へと生まれ変わる方法なんです。表面本位のダイエットではその時だけ、待っているのはリバウンドなので、あなたも根本的な痩せ体質へと変わる必要があるんです。では40代50代が健康的で綺麗に痩せる奇跡の食べ物トップ5いってみましょう。第5位はこちら、玄米になります。白米と比べて低 GI 値食品であるこの玄米、要は食べると血糖値が急上昇する、それをいきなり急上昇なのか緩やかなのかで脂肪の蓄積の率が変わってきます。ですからやはり白米よりも玄米を召し上がること、それだけで血糖値の急上昇を抑えることができて、イコール脂肪を溜め込みにくくしてくれるんですね。また食物繊維がめちゃくちゃ豊富、お腹すっきりデトックスすれば腸が整って代謝が上がって痩せ体質へと生まれ変わることができるんです。そして白米に比べて栄養がとってもとってもバランスよく含まれているんですよね。よく白米は死んだ米なんて言われますが、やはり玄米はそれに比べてしっかりと栄養が取れる点でもダイエット向きになります。ここで玄米を美味しく炊くポイントをお伝えします。しっかりと浸水時間作っていただきたいんですね。夏場だったら8時間、冬場だったら12時間しっかりとお水につけて玄米を炊いていただくと柔らかくなって食べやすくなりますよ。そして玄米は消化にやはり負担がかかる食べ物になっていますから、よくよく噛んで召し上がってください。私も玄米を食べるときはもう100回噛み目指してよくよく噛んで美味しく食べているんです。第4位はこちら、ぬか漬けになります。日本古来の発酵食品、乳酸菌がめちゃくちゃ取れますから、あなたの腸内で善玉菌と呼ばれる痩せ菌をたくさん増やすことができる、プラス逆デブ菌と呼ばれる悪玉菌の数を減らすこともできる超優等生の発酵食品がこのぬか漬けになります。そして何より普通に野菜を食べるよりもぬか漬けにした後の野菜を摂る方が、ぬかの栄養を全部吸収したお野菜ですから、普通のお野菜よりもぬか漬けのお野菜の方がめちゃくちゃ栄養価が高くなるっていうのも優れたポイントになります。そしてまだまだすごいぬか漬けのパワー、こちらは乳酸菌、植物性の菌なので、なんと胃酸に強いんです。このように生きたまま腸に届いてくれる乳酸菌の方がいいと思いませんか。またぬか漬けにはビタミン B1、B2 などダイエットにめちゃくちゃ効果のあるビタミンも豊富に入っています。そして酵素も摂取できちゃうんですね。ですから普通食べるとき消化に酵素を使われますが、しっかりとぬか漬けを食べることで代謝酵素にその酵素の量を回すこともできます。第3位はこちら、具沢山の味噌汁になります。こちらも味噌ですから発酵食品ですね。痩せ菌と呼ばれる善玉菌を増やすことができます。そしてここで汁物を一品加えることで満腹感も得やすい、イコール食べ過ぎ防止にもなります。そしてぜひ味噌汁はね、ホット、あったかいお味噌汁飲んでいきましょう。体が温まります。そのことで体温が上がれば代謝を上げることもできるんですね。私はよく16時間断食明けの時は味噌汁は具なしのその汁の部分だけ飲んで負担を減らすようにもしているんですけれども、あなたももしねお腹空いてないなっていう時は具なしでもいいんですが、しっかりと食べたい時はたっぷりのお野菜、そしてお豆腐などのタンパク質をセットにした味噌汁がおすすめです。では第2位はこちら、納豆になります。ぜひ納豆を選ぶ時は国産大豆を使った良い納豆を選んでください。そして注意ですが、添付のタレですね、私は一切使わないです。
あれにはほとんどのものに化学調味料が入っておりますから、添付のタレは使わず、私はどうしてるかというと、有機栽培のお醤油にリンゴ酢であったり塩麹だったりね、そういった形で何かしら別の無添加の調味料を入れて美味しく食べてるんですね。特に納豆は女性の方におすすめです。私たちね、年齢を重ねますと女性ホルモン分泌がどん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 減少、降下するわけですよね。その時に女性ホルモンのエストロゲンと似た働きをするイソフラボンが豊富なのがやっぱり大豆製品。その中でも発酵しているのがこの納豆ですよね。もうこれはぜひ取っていただきたいなと思います。そしてこの納豆の納豆菌はね、熱や胃酸にすごく強いんですね。ですからしっかりとお腹の隅々まで届くようにですね、この納豆を1日1パックは召し上がっていただきたいなと思います。そして第1位はこちら、酢キャベツになります。このお酢は私は純リンゴ酢を使っています。なぜかというと、たくさんあるお酢の中でも純リンゴ酢が一番酢酸という成分が多く含まれているんですね。これが大事。この成分が腸の運動、蠕動運動をとっても元気に活発に動かしてくれるものになりますから、結果あなたは腸が動けばきれいにデトックス、血液もサラサラ、代謝も上がって痩せるというね、こういったサイクルに導いてくれるのがこの純リンゴ酢なんです。ですからぜひ酢キャベツを作るときは純リンゴ酢を使ってくださいね。純リンゴ酢っていうのは簡単、原材料がリンゴ果汁 100% のみでできている無添加のリンゴ酢をぜひ選んでください。そしてキャベツがこれまた最高のダイエットメニューになるんですよね。水溶性、不溶性2種類の食物繊維が同時に取れちゃうという優れもの。もちろん低脂質ですし、全くですね、量も気にせず食べていただきたいぐらいなんですが、だいたいね、1日小鉢1杯程度を目安に毎日食べることがポイントになりますから、一度にいっぱい食べなくても大丈夫です。だいたい小鉢1杯分を毎日毎日召し上がってみてください。朝からこの奇跡の食べ物をしっかりと食べることで、その日1日痩せ体質の状態でスタートすることができます。あなたも今からぜひ美味しく楽しく取り組んでみてくださいね。この動画のお話は以上になります。役に立ったなと思っていただけましたら、いいねボタンやチャンネル登録、そして実際食べてみたらこうなったっていうコメント、ご感想いただけますと嬉しいです。お待ちしてます。それでは次回の動画でお会いしましょう。